総理の、お答えしたいということでございますので、じゃあ、お願いします。はい、皆さん、こんにちは。改めまして、バイオリンのサンタです。こちらトナカイです。トナカイ2号です。またサンタですね。まあ、今年の最後の、和みとなりまして、まあ、年の瀬ですよね。まあ、年の瀬というと芸能人にしてみても、まあ、離婚もあり結婚式もありいろんなことがこう駆け込みとなっておりますが、私も先週の土曜日か日曜日か結婚式行ったんですけどね、まあ、またそれいい結婚式でしたよ。でいつものようにっていうとおかしいけど必ず最後に、お嫁さんがお父さんお母さんに感謝の言葉を述べますよね。もうすごく感動でした。もうお嫁さんも涙を流しながらボロボロ涙を流しながら読んでるんですよ。そこまではすごく感動だったんですけどね。その後、旦那さんが優しくこう顔を拭いてくださるんですよ。あの涙流してるもんですからすごい優しいですね。その風景もいいですよ。その後お嫁さんが何と言ったか、花もお願いしますって言ったんですよ。よく見ていると鼻水もタラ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 でですね、もう私の中ではその言葉がもうすごく心に刺さってしまって、もう多分何年経った後でもその結婚式のことを鼻水婚という今年も言えないようなこう、まあ面白いいい結婚式でした。まあということでですね、来月のなごみのご案内とかと一緒にいろいろコンサートをご案内しましょうかね。来月のなごみは、あれ、ないチラシが。あ、こちら、医療ものということで、お正月なので、まあ、新年にふさわしい、曲をいつも取り上げてきましたけど、まあ、今年はもういいかということで、まあ、大体もう6年、5年同じような内容でお届けしてますから、夢とかですね、新年にふさわしい祝いとかですね、そういうテーマが多かったので、来年度の1月の名古屋はお医者さんの音楽、お医者さんの音楽を聴いて2020年も元気で生きようということで明るく始めたいと思います。果たして明るいのかどうなのかわからないんですけどね。プログラムも資料一挙と、なんか正月始めから深刻ですけど、ドクターコトの診療所、これはまあ心温まるいいお話ですよ。で、バードランドの子守唄、これジャズの曲なんですけど、ドクターズっていうドラマですかね、の、主題歌で取り上げられた曲なので、医者ものでやりたいと思います。そして、もう一個はですね、昭和のスタジアというチラシがあると思いますけど、これはチャミクラブさんのコンサートに私と翔野さんが、参加しますので、ぜひ今日チケットもありますので、ご希望の方はお声掛けください。今日声掛けていただいても割引はないですけど、いっぱい来ていただけるとありがたいです。そして、今日見てください、このお客さんの数。素晴らしい。天気が悪かったのでどうなるかと思ったんですけど、まあ今日はちょっと太陽がすごい照ってるわけじゃないんですけど、雨が上がってよかったなという感じです。もう12月最後、今年最後のいい締めになりそうです。あとはですね、あの亀さんの中身がどうなるかで、今年いい締めになるかどうかが私たちにとっては死活問題ですので、もしよろしければウミガメをまたこれからも応援していただきたいな、今年よく頑張りましたねっていう方はですね、今日だけじゃなくて今年、全部丸めて入れてもらえればありがたいですのであちらの方にも箱がありますので、決して逃げられないようになってますのでお願いします。まあ、もちろん逃げられても構わないんですけどね、はい、お気持ちの分だけお願いいたします。では最後に皆さんで今日も歌って終わりましょう。今日の歌は星の回です。これまた星の回ですね。よ、星の世です。歌詞が、今日はそのプログラムのところに載ってる
歌ですけど、まあ、結婚式とかでも違う歌詞でよく歌われたりしますので、みんなでそれを静粛な気持ちで歌って今日は終わりたいと思います。では今年もどうもありがとうございました。